セミの話していい？セミ？うん。窓にセミが止まってて、どのセミよりも一番移動したセミとして俺は認めてあげたい。愛染明王という方を紹介したいと思います。はじめまして。ラブの愛ですね。なんだ、はい、いやでも本当に、うん、そっちの仏さんなんですよ。本当にって何ですか？ごめんなさい。愛情、欲情、欲情じゃ間違えた。ちょっと間違えることある。ちょっと待って。